今日は岡城市、大分県竹田市の岡城市の、石垣清掃にやってきました。以前熊本城は経験があるんですけど、まあ似たような感じではありますね。よし、見えるかな。釜の方が早いかもですね。まあ、意外と、はい、刃が綺麗に研いでいただいているみたいなんです。サクサク切れてます。あ、ロープはここから取っていいよ、バックアップは。もしやる、見るときは。確かこの辺だけは綺麗になるんだけど、届く範囲が、所詮動けてもこれからだもん。ここは無理しないで行きましょう。はい、で、こげな感じでロープを出していきます。で、そこに今テンションかかってるところに、このロープ、この T シャツ、こいつがしっかり食い込んでればいいんだけど、なんかね、制御が難しいのよ。もう一回テンションかかっちゃうと、動かせんぞ、その T シャツの場所も。はい、こんな感じで。だんだんずれてくるね。ぐいぐい来ると。ちょっとじゃあ一回、テンション抜いてみるけんが、真下に入れてみて。こんだけ動いたろ、ロープ。はい。はい、ありがとう。よし。こんな感じで草を刈っていきます。これが延々と続くんで、しばらく休みを。下に落ちてない、頑張れロープ。もう一回もう一回、負け負け。さあ登ります、登ります。引っ張ってあんたが落ちるというか、ポコプションじゃん。飲みましたね。あんたが引き落としたら、おら、怒られる。旦那に怒られる。お疲れ様でした。汗びっしょりですね。